休日の夕暮れ、車をきれいに洗い終えてふとタオルを持つ手を止めた瞬間、さっきまで響いていた高圧洗浄機の激しい水音や周囲の活気ある気配がすっと引き、濡れたコンクリートにポツリポツリと水滴が落ちる音だけが妙に大きく聞こえ始める。そんな経験はないでしょうか。額の汗を拭いながら愛車がピカピカになったことへの満足感と、とてもすがすがしい気分に包まれていたはずなのに、すべての用事を終えた後の洗車場がなぜか急に冷たく無機質に見えて、早くここを離れたくなってしまう。さっきまでの楽しさが嘘のように、見えない圧迫感が背中を押してくる。そんな風に感じたことはありませんか。岩観光察ラジオへようこそ。今回のテーマは、夜の暗い場所や誰もいない廃墟ではありません。休日によく訪れる屋外の作業空間、夕暮れの洗車場です。少し時間を巻き戻して、休日の午後に洗車場へ到着した場面、思い出してみてください。晴れた日の午後3時ごろ、洗車場はとても活気のある場所です。入り口には洗車機や高圧洗浄機のブースへ向かう車の列が数台並んでいます。窓を開けると、外から風に乗って飛んでくる細かい水しぶきや誰かがタオルを強く絞る音が聞こえてきます。待機スペースの脇に設置された洗車カードの販売機や自販機は明るい光を放って並んでいます。洗車メニューが書かれた古い看板を眺めながら、今日はどのコースで車をきれいにしようかと考える。そんな順番待ちの時間には、今日は車をきれいにしてから帰ろうという休日らしいささやかで前向きな充実感があります。この時点での洗車場は明確な目的を持った人たちが集まる、とても明るくて健全な空間に見えています。自分の車を少しでも良くしたいという前向きなエネルギーに満ちているからです。やがて自分の順番が来て作業ブースに車を止めると、そこからは目の前の作業への没入が始まります。コインを入れて高圧洗浄機のガンを握ると、ずしりとした重みが手に伝わります。引き金を引いた瞬間、勢いよく飛び出す水が車体を打ち据え、激しい水音が空間全体に響き渡ります。その音は自分の耳を塞ぐほど大きく、他の車の音すら消し去ってしまいます。洗剤の泡にまみれた車体をスポンジで丁寧にこすっていく時間、泥が跳ねていたホイール周りを腰をかがめてブラシで洗う時の少し無理な姿勢、たっぷりの水で泡を洗い流すと、フロントガラスを透明な水が勢いよく流れ落ちていきます。きれいになったボディの表面で太陽の光がキラキラと乱反射しています。吹き上げスペースへ車を移動させると、今度は水滴との追いかけっこです。大きなマイクロファイバーのタオルを広げ、ボディに残った水滴を滑らせるように拭き取っていく。ドアの隙間やトランクの縁など見落としがちな場所の汚れを確認する真剣な視線。手元に集中している間、あなたは洗車場という空間と強く接続されています。車が少しずつ本来の輝きを取り戻していく満足感の中で、時間が経つのも忘れて作業に没頭しています。この時の洗車場はただ自分の要求に応えてくれる、とても頼もしいパートナーのような存在です。しかし夕方になり、空の色が少しずつ赤みを帯びてくると、洗車場の空気はゆっくりと変化し始めます。空気に混ざっていた昼間の熱がすっと引き、西日が眩しく差し込んできます。濡れたコンクリートの地面に洗車機や車の長い影が伸び始める頃、まるで一つの舞台が終わるように、一台また一台と車が洗車場を去っていきます。隣のブースにいた家族連れが踏み台やバケツをトランクに片付け始めます。バタンと重いドアを閉める音、子供のはしゃぐ声が車内に吸い込まれ、
エンジンが静かにかかります。向かいのスペースで入念にワックスをかけていた車好きと思われる男性も最後にしゃがみ込んでタイヤを吹き上げ、道具をまとめて車に乗り込みます。タイヤが蒸れたアスファルトを踏んでて、シュルシュルと音を立てながら出口へ向かい、赤いテールランプが少しずつ遠ざかっていく。それまで空間を満たしていた音の層が一枚また一枚と薄く剥がれていくような感覚です。響き渡っていたエンジンのアイドリング音や誰かのカーオーディオから漏れていた音楽、楽しそうに会話する声が消え、最後の1台が敷地から出ていった後、急に洗車場全体がとてつもなく広く感じられます。さっきまでのにぎわいが嘘のように空間にぽっかりとした静けさが広がっていくのです。そして全ての作業を終えた時、一つ目の不穏な感覚が訪れます。太回りを見渡すと、何台も止められる広い吹き上げスペースに気がつけば自分だけが残されている。さっきまで確かにそこにあった他の人たちの温かい気配が完全に消え去ってしまったことに気づく瞬間です。あれほど賑やかだった空間から人間の声や動きが抜け落ちてき、後には濡れたコンクリートと巨大な設備だけが残されています。洗車場の空間が急に立体的に、そして冷たく見え始めます。作業ブースに目を向けると、先ほどまで自分が強く握りしめていた高圧洗浄機のガンが壁のフックに戻されています。その先端からは太くて硬いゴムホースが地面に這うようにだらりと垂れ下がっています。役目を終えて次の人を黙って待っているだけの無機質な機械の一部として、ただそこに横たわっています。そしてそのホースの金属の先端から一定の間隔でポツリポツリと水滴が落ちています。その小さな水滴の音が静まり返った作業場に妙に大きく響きます。さらに耳を澄ませば、洗車機の奥の方からまだかすかになり続けているブーンという低い大気音が聞こえてきます。夕暮れの風が通り抜けるたびに洗車場の隅に立てられた上り旗がパタパタと乾いた音を立てます。足元に目を落とすと、排水溝の周りにはまだ白い泡が残っていて、ゆっくりと崩れながら流れていきます。濡れたコンクリートの床には自分のぼんやりとした影が長く伸びています。吹き上げ用のベンチや空き缶を入れるゴミ箱、使い古された雑巾が干してあるフェンス、さっきまで意識もしていなかったそれらの設備が急に無機質な輪郭を持ち始めます。水たまりの表面が少しずつ暗くなっていく夕暮れの空や、自販機の白い蛍光灯の光を冷たく鈍く反射しています。自分がとても無機質な場所にポツンと一人で立っている感覚、車を洗うための巨大な装置の中に自分だけが取り残されてしまったような心細さです。さっきまで自分のために動いていた場所が急に感情のない冷たい物質に戻ってしまったような、そんな圧倒的な無機質さを過剰に意識してしまいます。空間が急に作業場ではなく、ただのコンクリートと鉄の塊に感じられる。ここにこれ以上長居してはいけないような見えない圧力が空間全体から漂ってくるのです。なぜ私たちは明るくて安全なはずのこの場所でこんなにも孤独を感じてしまうのでしょうか。そして車に乗り込もうとするとき、2つ目の不穏な感覚が押し寄せてきます。片付けを終えて冷たくなった車のドアの部に手をかけた瞬間です。夕暮れの冷たい風が頬を撫でていきます。それと同時に足元から立ち残ってくる独特の匂い、カーシャンプーの少し人工的な甘い匂いと濡れたアスファルトが放つ土のような匂い、そしてブレーキダストの鉄の匂いが混ざり合った洗車場特有の空気です。手にはまだ使い終わった湿ったタオルの感触が少し残っています。ふと背後を振り返ると、
精算機や洗車カードの販売機が並ぶコーナーからピーという小さな電子音やコインを待つ機械の待機音がかすかに聞こえてきます。誰もいないのに機械だけが正確に動き続けている事実。そして遠くに目をやると夕方の幹線道路を走る車列の赤いテールランプが連なっているのが見えます。その匂いと音と冷たい空気が重なった瞬間、さっきまでの車をきれいにするという達成感がすっと消え去ってしまいます。代わりに胸の奥に広がってくるのは楽しかった休日の終わりという現実です。週末の自由な時間が今まさに終わろうとしている。ここから家まで車を走らせる帰り道、これから向かうスーパーへの買い出し、帰ってからの片付けや夕飯の支度、そして明日の朝のために準備しなければならないこと、そうしたいつもの生活のルーティンが急に重みを持って押し寄せてきます。洗車という楽しいイベントが終わり、日常へ接続される切り替えの瞬間、さっきまで遠くにあったはずの現実が急に背中を押してくるような圧迫感です。さっきまであれほど美しかった愛車も今はただ自分を現実へ運ぶための道具に見えてきます。フロントガラス越しに見える暗い車内が日常という現実の象徴のように感じられます。これで休日が終わるという寂しさが無人の洗車場の冷たさと混ざり合って言いようのない焦りへと変わっていきます。なぜ私たちはこの夕暮れの洗車場でこれほどまでに急激な現実への引き戻しを感じてしまうのでしょうか。それは洗車場という空間の特殊性に関係しています。洗車場は公園やカフェのような、ただそこに滞在して時間を過ごすための場所ではありません。車を洗い汚れを落とし拭き上げるというとても明確で実用的な目的を達成するための場所です。目的がある間は私たちは目の前の作業に没頭しているため空間の冷たさに気づくことはありません。水圧をコントロールしたオルを動かしている間、私たちと洗車場は強い目的で結びついています。しかし作業が全て完了した瞬間、その目的は完全に消滅します。きれいになった車を見た時の満足感と同時に、私たちとこの場所をつないでいた見えない糸がぷつりと切れてしまうのです。接続が切れた途端、洗車場は人間の居場所ではなくなります。ただの濡れた地面と機械設備だけの巨大な機能空間へと本来の姿を現します。人間の感情や温度が入り込む余地のない純粋な設備の冷たさが急に迫ってくるのです。作業を終えた自分を空間が急に突き放してくる感覚、そこに残るぽつりという水滴の音や低い機械の残響が人間の気配が消えた後の無機質さを強調します。これが私たちがふと感じてしまう使い終わった場所の冷たさの正体です。安全な場所で何も起きていないのになぜか早くここを離れたくなる矛盾した感覚、それは空間との接続が切れ、次の行き先である日常へと無理やり押し出されるような、そんな奇妙な空白感から来るのかもしれません。この違和感に名前をつけるなら、目的を失った空間の冷たさなのかもしれません。あるいは水音だけが残る週末の終わりと言えるかもしれません。心が何かに集中している状態からふっと力が抜けた瞬間に生まれる隙間、その隙間に流れ込んでくるのが帰り道の運転やいつもの日常という重たい現実です。だからこそ私たちはその冷たい空白感から逃れるように早く車を出して帰りたくなるのです。あなたはドアを開けて車のシートに深く腰を下ろします。バタンと重いドアを閉めた瞬間、外の冷たい空気と水滴の音が一気に遮断されて遠くなります。密閉された車内という自分だけの小さな空間に戻った安心感、
その静けさに包まれた時、自分が外にいる間、思っていた以上に緊張していたことに気がつきます。外にはまだ洗剤の匂いが漂っているはずですが、車内はいつもの見慣れた匂いで満たされています。エンジンキーを回すか、スタートボタンを押すと、ブルーンという聞き慣れた音とともに、ナビの画面がパッと明るくなります。現在地と見慣れた地図が表示され、そこに小さく表示された到着予想時刻の数字が、あなたを完全に現実の世界へと引き戻します。外ではまだホースの先から水滴が落ちているのに、分厚いガラス一枚を隔てるだけで、それがまるで遠い世界の出来事のように感じられます。ウインカーを出して、カチッカチッという規則的な音を聞きながら、ゆっくりと車を前進させます。タイヤが濡れた出口のコンクリートを踏む、シュルッという音を残して、洗車場からいつもの道路へと合流します。アクセルを踏み込みながら、フトルームミラーやバックカメラの映像に目をやると、夕闇の中に小さくなっていく洗車場が映っています。そこにはもう誰の姿もなく、ただ自販機の白い光と濡れたアスファルトが鈍く光っているだけです。さっきまで自分が夢中になって作業していた場所が、もう完全に他人の場所のように見えます。目的を果たした空間は、また次の誰かがやってくるまで、静かにその冷たさを保ち続けます。ぽつりぽつりと落ちる水滴の音だけを響かせながら、週末の終わりの静寂の中に沈んでいくのです。次に休日の夕方に洗車場を訪れた時、すべての作業を終えてふと手を止めた瞬間に、少しだけ耳を澄ませてみてください。濡れた地面に落ちる水滴の音や、遠くで響く機械の残響が、いつもとは少し違って聞こえるかもしれません。もしこの違和感が、しばらく頭のどこかに残りそうなら、高評価やチャンネル登録でいい。次の違和感にもお付き合いください。それではまた、次の違和感でお会いしましょう。